フアン三世は、ナバラ女王、カタリナの共同統治王。フランス貴族、アルブレ領主でもあったため、ジャンダルブレという名でも呼ばれる。アルブレ領主アランの長子。妹シャルロットは、チェーザレ・ボルジアと結婚した。1484年、前年に、兄フランシスコ一世の死去によって、ナバラ女王となっていたカタリナと若くして結婚し、ナバラ王国の共同統治王となった。 なお、カトリーヌのひいばば、ジャンヌ・ダルブレは、アルブレ家の出身で、フアンの曾祖,祖父、アルブレ領主シャルル2世の姉にあたる。1512年、カタリナの10枚、ジェルメイヌ・ド・フォワと再婚していたアラゴン王フェルナンド2世の信仰に対して戦ったものの敗れ、ナバラ王国のピレネー山脈以南は、カスティーレ・アラゴン連合王国に併合された。この後、ナバラ王の統治領域は、 バスナバールと呼ばれる地域だけになり、フアン三世の創尊エンリケ三世が、フランス王アンリ四世となって、以後は、フランス王国に事実上併合された。そのため、フランス王は1830年まで、スペイン王は1837年まで、それぞれナバラ王の王号を用いることとなった。日本に、キリスト教をもたらしたことで知られるフランシスコザビエルの父フアンデヤスソは、 独立を保っていたナバラ王国の最小として、この王に仕えていたが、1515 15年のスペイン併合に合わせるように世を去っている。ありがとうございます。